あ、やべ、回復しちゃった。ある。つうか今気づいたんだけどさ、2600円しかくれなかったのあいつ。許せねえな。5000円奪ったくせに。位牌が出せるってことはさっきの集団を倒したらいいよっていう話？おや？ここではお願いします。痛い。痛い、痛い、痛い。あ、強いです。HP、一回も増やしてないからな。どうしよう。あ、よっしゃー。あ、尋常の杖。はあ。知力足りないな。足りてるよ。知力知力足りてた。あ、メリナと話せるよ。でも一回。回復量を高める。まあ、高めてもいいけどさ、私は HP の上限上げてないから、意味あるんかな？まあ、いいか。メリナと話す。こんにちは。調子どう？ Words of Queen Marika, who vanished long ago. If you wish, I will share them with you. 興味は、まあ、興味があるふり。 His own words. はい、はい。Then, after thy death, I will give back what I once claimed. Return to the lands between. Wage war. And brandish the Elden Ring. Grow strong in the face of death. Warriors of my lord, Lord Godfrey. もう一回喋っていただけませんか？もう一回このメリナちゃん喋ってくんないんだろうな。もう一回みたいな。敵がいる。なんかこれさ、でっかい城の人たちに似てない？伝わる？あれ、でっかい城ってさ、でっかい城ってこっち側だった気がするんだけど、なんで似たようなやつこっちにいるんだ？見た目に惑わされるなって話？案外似てないよみたいな。そういうことね。やっべ。なんで出ないんだ？なんでワンコが出ないのだ？待って。これで出る？出ないんだけど。FP。いや、あらやだ。あらやだ。トレントでツンツンしてたら勝てるこれ。馬はやめようね。
両手持ちじゃないだとなんだって。ほんまですやん。やだ、あらやだ。で片手持ちはわざとです。ハンデやっちゃったか。ちょっとハンデしちゃったか。お、来た。当たっちゃった。当たっちゃった。ぶねえ。やばい。スタミナビルド強いかも。なんだなんだっけこれ。なんだっけなんだこれ。なんだえがいっぱいもらった。お空魔力耐性ついた。今足裏しか見てない。ルーンいっぱいもらえた。ほんとだ、レベル上げられる祝福が、祝福ありますか？祝福お家にありますか？あ、これ祝福じゃない？あった。なんか人いる。ここで休む。レベルアップ。お金が足りません。ということはうわ入った。これで片手持ちにできる。亀亀かわいい。ほら、後ろ姿もう亀だよ、これ。ほら、亀。こうか。なるほど。いいじゃん。